ーブルの上に万能調理グリルがスタンバイ。グリルの上ではすでに炭が燃え始めています。まずは焼き鳥、そして五徳をセット。これを串置きとして焼き鳥を乗せていきます。この串焼き専用キットさもいい感じですね。キャンプで焼き鳥にもハマりそう。まずは焼けるのを待ちつつ一本いっておきましょう。ノンアルなのでご安心を。さあ、いい感じに焼けてきました。この音も最高です。タレをつけてさらに焼いていきます。新しい万能調理グリルが汚れていきますが、道具は使ってなんぼですよね。そして完成。いただきます。本日2度目のうま。炭はまだ大丈夫。第2ラウンドもいけます。今度こそグリルプレートを使います。準備完了です。次に焼くのは2割引きの肉。しっかりとスパイスをまぶして牛脂で洗浄。ピザ焼肉。いい音。裏返します。いい色、いい音。ぼちぼち焼けてきたかな。グリルプレートはフラットなのでプレート上で切り分けも可能です。